はい、この動画はですね、9番江戸政治史1回目の続きになります。続いて四角の3番に行きますよ。今度は5代将軍綱吉の政治ね。彼の政治を一言で表すとこんな形になるんじゃないでしょうか。何々に基づく分治政治ね。何に基づくんだ。儒教、儒教ね。中国の方で発生した流行りものの、ね、当時流行りものの学問儒教というものがありますけども、これに基づく分治政治。分治政治ってのはね、武士であるならば刀を磨いたり武芸の稽古も大事だけども勉強しろよお前ね。人の上に立つ身分なんだから頭良くなれ、勉強しろ勉強しろって、これ分治政治なんですね。で、何を勉強すればいいかっちゃ儒教だよ。はい、行くよ。そのために1番、湯島に、はい、幕府が公認の勉強所を作る湯島の聖堂というものを建てて、そのトップに林なんちゃらを任命。林さんっていっぱいありましたよね、この時代ね。はい、ここに入るのは林奉公という人ですね。林奉公を任命して儒教を教える体制を作ります。さらに綱吉自身も勉強したいということで家庭教師をお願いするんです。はい、誰でしょうか。木下純庵という人ね。はい、まあ、この人自身も素晴らしいとは思いますけども、むしろこの人は弟子が有名なんですよね。はい、また機会があったらお話ししようと思いますけど、木下純庵を登用し時効に、この時効ってのがね、今でいう家庭教師みたいなもんです。はい、で将軍様自らお勉強なさる、ね、さらに、科学的な分野を調査するための機関天文型、天文型に渋川晴美という人を任命。これ大事ね。さらに歌、ね、古今和歌集万葉集勉強する専門機関、あれは源氏物語もあったかな。はい、こういう機関科学型、よいしょ、はい、北村紀銀という人を任命してお勉強をしましょうよ。ここ大事ね。天文型渋川晴美、科学型北村紀銀、セット暗記ですね。はい、こういうのを分治主義って言います。はい、まあ、このように、まあ、これだけ見るとね、あ、なんかいい政治家な、ね、勉強しろ勉強しろって悪いことではないな。まあ、それは実はですね、前半、綱吉の大老としてこの人が補佐をしてたんですね。堀田正敏という大老がおりました。ただこの人がですね、亡くなった後がいかんのよ。後半、これ有名よ、後に蕎麦用人として権威を振るう人が台頭してきます。この人が、はい、この有名な柳沢義康と言います。綱吉というとね、この柳沢義康とくっつきたくなりますけどもね、前半はいい政治だよ、後半は良くない政治だよって言うならば、これ柳沢義康のせいなんですね。はい、まあ、こういう後半の政治を、じゃあね、黒板の下で整理をしていきます。まず1つ目、1684年、なんとか令、ちょっとこれ難しいかな。実はこの翌年に皆さんがよく知っている生類憐れみの令ってのが出されてる。これ知ってるよね。ね、生きたし生けるものは大事にしなさい、特に犬は大事にねっていうね。はい、この2つによって、ちょっとここ見て、得た否認、聞いたことあるわね、人間扱いされなかったね、残念ながらそういった身分の人たちです。あとは変わった、ね、死んだ馬や豚牛の死体処理をする、そういった人たち、変わったへの差別意識が
ね、この2つによって強化されちゃう。ダメですよこれね、いけないことだ。さあ、そのきっかけとなってしまった法令が何か。まずこれね、読めないね。仏規令、仏規って言うんですね。はいはい、まあこういった2つの法令によって残念ながら日本っていうのは暗い歴史を背負ってしまったんだ。これも事実なんですね。はい、最後ちょっとこれ難しい、頑張るね。1695年、役職名勘定吟味役、勘定吟味役であった誰々が貨幣改鋳を検索。もうね、この頃になると財政が破綻し始める。一つ目は三代将軍、誰だっけ、家光という人がいる。その家光がね、まあ湯水のように金を使う、お金がない。あとは頼みにしてた金銀が出てこない。あ、ない。さらに明暦の大火に代表されるように、日本の特に首都である江戸が大火事で出費がすごい、金がなくなっちゃうんですね。国家財政が破綻するので、はい、名前は荻原重秀という人。将軍、将軍、いい手がありますよ。今まで使ってる小判があるじゃないですか。その小判をね、一回回収して小さくしちゃいましょうよ。わかる？しかもひでんだよ。大きな小判でそのうちに金が含まれている量、まあ、難しい表現で言うと含有量が 100% の素晴らしい小判をやめて、含有量を半分にしちゃいましょう。わかる？わかる？大きな小判の 100% の含有量を半分の大きさで、しかも半分の含有量にしたら、まあ、この絵見てもらえば分かるようにね、3つくらい作れませんか、小判って。なあ、こんな風に3つくらい作れちゃう。こうやってお金を作りましょう。何にも一般、何も知らない一般庶民はね、あ、お金増える、あ、なんか俺給料増えたかおいみたいな、今まで小判1枚が何、俺今月から小判3枚違うんだよねこれね。はい、これ足すと一つの前の金貨小判と同じになるので、なんてことはない、同じなんですよ。同じなんだけども、貨幣をいっぱい作るとどうなりますか。これ整形でもやるね。これインフレだよ、貨幣インフレって言うんだよな。はい、物価がね、上がってっちゃうんだこれ。はい、これはお金がないからやろうとしてやったんですけども、結果として物価が上がっていくという状況に陥ります。ここね、難しいけども頑張って確認しておきましょう。はい、では今回のお話最後になりますけれども、四角の4番、将軍は次です。6代の家信、7代の家継の政治に入りますね。この2人の将軍の時の政治のことを何とかの地って言います。これ大事だね。聖徳の地って言います。聖徳の地、じゃあ誰が実際政治の実権を握ったのか見ていくよ。丸1番、先ほどですね、5代将軍の時に権力を誇った柳沢義康という人を辞めさせて、新たに側用人として誰かを置く。ここにね、荒井白石って書いちゃダメなんだよ。側用人って言われたら、はい、この人です。真鍋昭房、そば用人は真鍋昭房。皆さんがよく知っている白石はこっち、家庭教師だよ。時効って言われたら、
白石ね、はい、この2人ごっちゃにならないようにしましょうね。はい、まあ一般的には荒井白石の方が有名だよね。はい、さあ続けて丸の2番いきましょうか。さっきの話の続きだよ。勘定奉行荻原重秀を辞めさせる。お、さっきはこれ違ってたね。勘定吟味役だった。彼はね、貨幣改鋳を、まあ、一応成功させたってことで出世したんです、奉行に。はい、その人間を辞めさせて白石は貨幣改鋳を断行します。聖徳の地で行われた貨幣改鋳だから聖徳小判、聖徳金銀とも言いますけどね。はい、これ前の動画で話をした荻原重秀が作った小判は元禄小判というね。五代将軍綱吉は元禄時代だから全部元禄、元禄小判から聖徳小判に変えました。変えたどころか聖徳小判は前の素晴らしい状態に戻したの覚えてる。含有量もすごくいいくてね、大きくしたんです。これは一見するといいことかもしれない。でもさ、去年一昨年に貨幣改鋳したのにまた貨幣改鋳がな。俺の給料小判3枚だったんだよね。それがまた1枚に戻るの、なんだこれ、ね、もうね、一般庶民からしてみたらいい加減にしてくれ、頼むからっつってね、これもう経済が大混乱に陥るわけですね。良かれとしてやったことが逆効果、これを覚えておくね。次3点目。この当時貿易があまり上手じゃなかった日本は、日本の金貨銀貨がどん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 外国に出てっちゃう。その金銀の流出を阻止するためにある法令を出しますよ。これが開箔御師神令と言います。開箔御師神令、別名長崎神令って言ったり聖徳神令って言ったりする。よく見てわかる？字がね、字がほらここ、はい、ごちゃならないようにね。正式名称は開箔御師神令。これによって中国やオランダとのお付き合い、貿易をさらに制限して、なんとか金銀が出ていかないようにしましたよ。これが3点目。最後4点目。将軍の地位権威向上のため、6代家信が死んだ後7代目ってね、これわずか3歳で将軍になります。3歳ってね、何にもできないじゃないですか。そんな将軍がバカにされないように、外国からバカにされないように、ね、権威向上を図る。まあ一つ目は日本国内ですけれども、なんとか家を創設する、天皇の一族で新しい宮家を作ります。官員の宮家っていうのを作ってあげて、天皇家と朝廷と融和、仲良くしようとします。仲良くして将軍の力を高めていこう。もう一つ、朝鮮使節の対応を簡素化、簡単にしちゃうね。まあ、ちょっと語弊があるかもしれないけどね、今までよりも冷たくあしらう、冷遇することでよって、日本の将軍の権威をこう上げていこうっていう考え方でしょうか。それまで将軍のことを日本国大君、もしくは日本国大君殿下と言っていたものを日本国王と形を変えます。将軍は国王なんだ。なんか大君っていうことね、言い方よりもさ、国王って言った方がなんか上っぽくねえかな。はい、まあこんな、まあ、名前だけですけどもね、はい、名前を変えることによって、将軍の地位を上げていこうと白石は考えたわけですね。はい、以上、まあ、4点まとめてみたんですけれども、結局ね、大事なことはこの聖徳の地っていうのは、やるにはやった、当時の財政危機を立て直そうとしたね、いうことはありますけれども、結果としてどう、ダメなんですよね。所詮学者さんが考えた政策なんてこれが限界だ
なんていう人もいますけれどもね、はい、やることはやったけれども実際のもう経済状態には追いつかずに日本の社会経済っていうのはより深く問題が深刻化していくことになります。以上、今回の動画はこれで終わりにします。